ビーバスパ。選ばれんな、アロワナ。アロワナをしたくてこの武器にしたのに。こっちだったらね、プロモデラーの方がいいんだけど。よっ。とりあえずこっちを確認する。おっと、スナイパー、イントリースナイパーいる。よし、ガクエリアかけフォーク。これだと割とフォークまで塗れる。ちょっと帰ろう。言うほど遠くまで塗れねえな。ちょっとだけ長いぐらいかな。わーいわーい、敵の陣地楽しいな。ここをキープしたい。圧倒的だな。よし、取り返した。発達してからも自分のところの近い方をこう塗らねえと。ガチエリア確保されてる。止めろ止めろ。取り返し。思ってもないのによく来たな。やばい。敵のスナイパーライフルが怖い。向こうの方が長いな。なんだ向こうの武器。96ガロ。ってことは同じぐらいの距離のはずだから、俺の狙いが悪かっただけか。残り9カウント。ガチエリア確保。塗ったらトルネードたまるかと思ったけど、ちょっとたまんねえこれ。普通にあと58プラス9カウント待った方がてか遠いな。このプラスのたまり具合もまだよく分かってないからな。ルールを理解していいね。でもそのプラスももう終わっちゃいそうだよ。これもどうだ。この上は越せないか。上登ったんだ。ふん、逃げ切られてしまった。2300。こいつは美味しい。2800。俺全然活躍してないけど、今回あんまりすることがなかったから裏の方でおとなしくしてた感。ズギョル、アロワナモール。さ、アロワナとガロンの組み合わせどうかな。いいかな。試しよう試しよう。アロワナはちょっと距離も重要だからな。プロモデラーだと寂しい感じ。さあ、決戦の舞台はここか。来る気ねえな。よし、一発ぶち込んでいくか。よし、チェイスボムかよりによって。ここに集まれ。てか、やばいやばい、全部取られてる。パブロとか突っ込む武器じゃねえのかな。向こうの、
からだな。ラジが高されて、あのこれどうしようもねえな。もうこっちもしかねえじゃん。残り4カウントしかねえんだからさ、命かけて全部取るしかねえじゃねえか。こんなのできなきゃ負けるんだから行くしかないだろう。倒せなかった。圧倒的じゃないか。別の意味で我が軍は。ゼロです。すごい、ひどい、これはひどい。ビーバースパーク、ここ8試合ぐらい7回ビーバース1回洗わなぐらいで、ほんとこのマッチングはダメだな。確率をちょっとずつ悪くしていくとかしたらいいのにな。連続で同じステージが選ばれたら。誰が投げたんだっけ。ここから倒せるか。倒せるか。よしよし、取ったろう。はい、ゲージ稼がせてもらいます。トルネード一発分稼がせてもらいますから。トルネードがあれば僕が一番うまくトルネードを使えるんだ。ここへ全然乗られてないじゃないか。そろそろトルネードが打てる。敵のチーム全然来ないぞ。何ここでグダグダしてんの。なんで帰るの。落とすキーパー、こんなところグダグダしてたって絶対勝てないからな。よし、相打ちだよね。向こうもガロンだろ確か。取られてる取られてる。回収回収、こっち回収したよ。こっちそっち取られてる。これだな。これ俺ダメなんだよな。潜られると困る。潜られると困るね。我ながら適当なこと言ってる。潜られると判断がつきにくいんだよ。パスだったら死なないんですよね、あれ。上に行こうかな。よし、危ねえ危ねえ。カウントストップされてる。よし、手前打ちに持ってった。裏から敵の陣地まで押し込んでる人いるんだけど、あんまりガチマッチは敵のエリアまで押し込む意味はないんだよね。全力で逃げるぞ。この後ろ塗ってないと逃げれないんだ。おお、タイミングが。よし、なんとか相打ちに持っていってもらえてよかった。じゃあいける。だったらいけるぜ。これは7班かまされた時と同じだ。あ、相打ち。いいエイムしてるね。いいエイムしてるね。
4対4揃った、4対4揃ったんだ。上からか、あの後ろに1人隠れてるはずなんだけど、これいいだ。あ、恥ずかしい、今の負けちゃダメなやつだ。今3人向こう死んでる、圧倒的有利。よし、そこ来るのよく分かってる。途中ひどいところもあったけどチームが強かったから勝てた。いやー2800ポイント美味しいですね。メリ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 。ビーバスパーク、驚異のビーバスパーク率だよ。殺意の波動に目覚めてそうな人がいる。手で手前を早めにキープして、おお、空中で撃ち落とされた。やるね、オタクやるね。取られてるな。確保されてる。この上、この上行く。さすがに隙だらけすぎたからね。とスイーパーが割と向いてるんだよな、この2マップだと。距離が長くて連射もできるし、っていうかカウントやばいやばい、取り返さないと。突刺してもう片っぽにぶち込む、これで取り返せるだろう。よし、確保。今の確保のおかげで向こうもペナルティが結構なもん。なに、今回スコープの人にやられすぎだ。確保されちゃダメ。持っとかないと逃げれない。これでちょっと我慢我慢我慢。まだ手前にいたのかよ。一気に渡る。俺もまだまだだなっていうか、戦い方が明らかにこの武器の戦い、プロモデラーの戦い方なんだよ。撒き散らしながら走ればいいや的なプレーだから、無茶してでも止めないと終わる。こんなグダグダしてる間に裏から回られて殺されるんだけど、仲間の援護はない。
ダメだね。なんでだよ。あ、なんか知らんがうだうだしてるうちにガチエリア確保してる。わけがわからん。あ、もう負けたなって思って結構やる気なくなってたのに。ちょっと無理だ。ガチエリア確保。こうかな。こうだ。よし。こうならいい。よし。この角度だな。この角度なら、あれで倒せる。取られたら終わる。ガチスト。最後にぶちかましといてやれ。じゃあ、やらい。向こうは固まって行動してるな。はーい、ダメでーす。ノックアウトじゃないだけマシ。19ってひどさのレベルが違うな。これだったらこの80なんて、はしたもらう方が嫌だわ。ビーバスパークしか本当選ばれねえな。もう3試合連続したら4試合目は変わるとか、本当そういうプログラムにしろよ。ステージくらい自分で選ばせろって。足もっとが真っ黄色になってる。ナイスガチエリア逆風。今トルネードあるうちに一気に上に行く。あれ、そこはダメか、越えれねえか。ナイスドック。上から打ってるから下から打っても大丈夫かなって思ったら届くわけねえよな。取り返して、取り返して。マリアが結構強いんだよな。これ壊さ、マリア壊されないからな。あの 上絶対奪うマンがきついな。でも裏からもあるしかない。これで相打ちはきつい。うちわかっていうか呪いだね、あれ。呪い。敵スナイパーいるからな。よし、二人倒して一気にここも確保。ここから塗るっていうのも一つ。黙れ。よし、よしよしよし、俺の最後っぺ。撃たれてるか。よし、撃つ前に倒した。スプラスコープ、ここは割とスコープ悪くないな。
ジかよ、今ので勝てねえって話にならねえ。こっち場所分かってたんだぞ。結局最終的にはエイムになれないとどうしようもないんだよな。結局立ち回りも最終的にはせめて自分有利な状況なら勝てるっていう前提ありきだからな。自分有利な状況の立ち回りで勝てなきゃ結局最終的には勝てるわけがない。当たり前の話だけど。よし、残り2カウントでなんとか取ったけど、ダメに決まってんだろこんなもん。3人やられてたじゃねえ かせっかく確保したのに。あと39か。勝てないとどうしようもない。俺この打ち方すると飛び降りちゃう。単純にあれいいな。ひどい、散々だ。ノックアウトされなくてよかったねぐらいだね。武器変えよう。やった、65ポイントもらえる。いらねえよ。すげえ、みんな2桁負けしてる。向こうみんな2桁殺しや。装備変更。ちょっとプライム行ってみるか。あとジェットスイーパー良さげなんで、ジェットスイーパー行ってみるか。またビーバスパークだよ。ほんともういい加減にしてくれ。足元乗らないと何にもでき、ああもうグタグタ。こうしときゃ俺は狙われる心配はない。こう塗ってここでゲージ回復。うん、当たんなかった。関係ないのでやられてる。さて下から上は倒しきれるかな。スイーパー全然動けねえな。こんなに動き遅くなるんだ。立ち回り考えないと。いいところに入った。これいいな。ここに隠れてるやつ抹殺できる。で俺これトルネードか。威力弱え。
え、間に合ったろ、さっきのは。隠れるの間に合った気がしたんだけど。時々ラグかどうかわかんない時あるよね。それちょっとラグのせいにすんだって言われるんだけど、ラグも予想して動けってことかい、バカどもが。威力が弱かった。二人とも倒せる気だったんだけど、ダメだった。今回もダメだったよ。陣地が敵の色で止まってんだ。ここにぶち込んでこ。もっついの来た。バリア最高。ほら逃げろ逃げろ。ここ結構重要だな。上行くか。スイーパーにやられた。あれ下まで行かないんだ、あそこバリア。じゃあの上にしても、あの上にいるやつ倒すことしかできない。ほんどんどん新しい発見はいつでもある。弾切れ。そう、近場に塗られてると前線に行くまでに結構時間がかかる。いいんだ、チームが勝てば。とりあえず今回はこの武器になれよう。アーチエリア確保されたってことは延長戦かこれ。よし、ストップした。あー延長戦だ、やっぱり。よし、勝利。もう割と活躍してるんだよな。8しかもらえない。でも頑張るよ。